日本島根県豪津市豪津町豪津町は、島根県豪津市の地名。2010年10月1日現在の人口は2151人。郵便番号は695-0011。豪津市北部沿岸部にあたり、南東で、金田町、南で島の星町、南西から北西にかけて、各市町、豪の川をまたいだ東側で、渡室町と接する。北は、 日本海に面している。五津市の中心市街地であり、五津市役所が置かれる行政上の中心にもあたる。江戸期までは、江田村と呼ばれた。この村の港は、五の川の川口港であり、五津と呼ばれ、村自体も五津村とも呼ばれた。江田という地名は、大正期まで、主な集落のあった五津町本町地区が、五の川の一部を成していた。 湿地帯を埋め立てた畑とした土地であったことから生まれた。1889年、枝村は隣接する、金田村と統合され、長郡ゴーツ村となる。1912年に、ゴーツ村は、ゴーツ町となり、さらに1940年周辺の渡し津村、津野村と合併、旧枝村に属した地区は、ゴーツ町大和座高田とされた。1954年旧ゴーツ町の角津野図町。 江東村等との合併に伴い、江津市の一部となり、江津市大技郷田とされたが、1975年に、江津市江津町に改められた。なお、現在戦後引上げ者が開拓した大技郷田に、属していた島の星山山陸地区は、分離され、江津市島の星町になっている。江津バイパス、江津トンネル付近東の江津市渡津町とは、 豪の川河口に架けられた江川橋及び新江川橋でつながっている。ありがとうございます。